fast break. And we've hardly seen any fast breaks mula sa kanila. Easy 30. Relax. Parang may... Ayun, otak. He got... We got 1.59. Oh, oh! Kanan, kanan, kira. What a day. Please call me 30. Hello, konnichiwa, 30 desu. Hajimashite. Konnichiwa, Saudi desu. Hajimemashite. Well, honestly, I've been hearing about the Japanese basketball league years before, but I didn't expect that it would grow this fast in the past couple of years. And I'm just really excited just because, you know, the league attracts a lot of big name imports outside of the NBA, and I can't wait to... というわけで、3円ネオフェニックスからサーディ・ラベナ選手、そして千葉ジェッツから富樫勇樹選手にお越しいただきました。よろしくお願いします。Thank you so much for coming! お願いします。富樫選手ね、どうですか、バスケこんなにやんなかった時ないと思うんですけど。そうですね、もう半年以上お客さんの前でプレーしてないので、まあでも本当に、そういう意味も含め開幕がすごく楽しみです、はい、そしてサージ選手としてはね、はい、日本にということになるわけですけれども、日本でプレー間もなく近づいてますけど、今どんな気持ちなんでしょうか。 I'm very excited. I just can't wait to get finally hop in Japan. とても日本に来れるのを楽しみにしています。まだコロナウイルスの関係で来れていないんですけれども、早くチームメイト、そしてクラブの皆さんと会いたい思いもありますし、あと 4,5 年前に一度日本に来たことがあるんですが、それ以来になるのでとても楽しみにしています。やっと Hopefully I'm trying my best to prepare。 まずはいいシェイプを保った状態で日本に行く必要があるのと、それからチームの力になれるように今しっかり準備をしています。また富樫選手もB リーグでナンバーワンのポイントガードというふうに聞いていますので、しっかりその準備をする必要がありますし、B リーグの選手たちとまた戦える日が来ることを楽しみにしています、はい、さあそして、これはもう、恒例企画になっているんですけれども、新シーズンの両クラブの魅力をお伝えするための、コーナーでございます。題して B リーグ5周年突入記念、今シーズンうちを見るべき5つの理由。First of all, the club, Mr. Hongo, the president, is very, very welcoming. まずクラブの社長である本郷さんからもとても連絡を取っていただいていて、まだ自分自身はフィリピンにいるんですけれども、もうすでにチームの一員になっているような感覚になっています。で、またチームメートの皆さんの顔もSNS 等を通じて見ていて、本当に皆さんと直接会える日をとても楽しみにしています。もうそもそもフィリピンのエリート中のエリートの選手じゃないですか、はいはい、うん、そんな選手が日本を選んでくれた理由、 そして3円を選んだ理由をちょっとお聞きしたいんですけれど、Because I had an opportunity that I feel like is not given to a lot of people。このようなチャンスをまずいただいたので、海外でプレーするということはとてもハードなチャレンジになるということは分かっていたんですけれども、多くの人がこういうチャンスを得られるわけではないので、海外の選手と一緒に戦うこと、競い合うこと、そういうことを繰り返すことで後悔のないような選択をしたというふうに考えています、はい、そして富樫選手はなんとキャプテン、小6以来ですか。そうですね。準備は大丈夫なんですか、キャプテンとしての。First of all, it's very fast-paced. A lot of passing, less dribbling. 日本のバスケットの印象についてなんですけれども、まず一番最初に挙げたいのはとてもペースが速いことです。でまたパッシングだとかそういうのをしっかりしていて、ボールをシェアしているイメージがあります、まあ、そういう部分もあるので、自分自身もしっかりいいシェイプになって、この日本のバスケットのスタイルにアジャストする必要があるというふうに思っています。
でまた選手全員に言えることなんですけれども、とてもアンセルフィッシュなバスケットをしていて、チームメートのためにとてもボールをシェアしているイメージがあるので、とてもプレーするのを楽しみにしています。そしてまあ、ね、開幕戦で戦う千葉ジェッツの情報とは結構仕入れているのかどうかも気になるところですが、ね、So Chiba Jets is one of the best team here in Japan and they're strong. So do you have any information? Do you, you know already what kind of a team Chiba Jets is and are you ready to face them?Well, for sure I know that, まず千葉ジェッツに関して、まあ、先ほども言ったようにリーグでもナンバーワンのポイントガードの富樫選手がいるということで、また富樫選手を支える他のプレイヤーもとても素晴らしいというふうに聞いています。で、まあ、さっき日本のバスケットのスタイルでもお話をしたんですけれども、とても速いペースの試合になるというふうに考えています。でスカウティングレポートなどを、まあ、これから見ていかなければいけないんですけれども、正直なところ自分が開幕戦に間に合うかという部分もまだ不透明ですので、まあ、ただチームメートがとても毎日ハードに練習している映像を常にチェックしていますので、そういう意味ではもし自分が日本にいられなくてもしっかりそのチームメートのために応援をしていきたいというふうに思っています。まずベストな状態でシーズンを迎えたいと思っていますので、それに向けてしっかり準備をしていきたいと思います。またチームにもまだ合流できていない状況なんですけれども、少しずつ着実に日本に来れる準備ができているはずなので、それに向けてまた頑張っていきたいというふうに思っております。はい、そして富樫選手、準備はいいかいかがでしょうか。はい、もう半年以上この開幕に準備してきているので、もちろん準備万端だと思いますし、チームとしても、もう今年こそという思いで、やっていきたいなと思います。はい、さあこの時間は3円ネオフェニックスからサーディラベナ選手、千葉ジェッツから富樫勇樹選手にお越しいただきました。どうもありがとうございました。 Thank you so much. ありがとうございました。